よ卒業です。私たちのゲータン TV も今回が最後、ちょっと悲しいひなりです。4月からは社会人、私も最後のりなです。今回は同時配信している私たちの卒業式にちなんで卒業ソングのトリビアです。曲おすすめ情報サービスが選んだベスト50の中からベスト10を紹介します。第10位は映画ルーキーズ卒業の主題歌だったグリーンの遥か。お父さんとお母さんの言葉を胸に旅立っていく姿が綴られて、2009年に iTunes 年間ランキング1位も獲得しています。誰かに嘘をつくような人になってくれるな、父の願いと、傷ついたって笑い飛ばして傷つけるより全然いいね、母の愛、さよなら、また会える日まで不安と期待を背負って必ず夢を叶えて笑顔で帰るために、さよなら、また会える日まで不安と期待を背負って必ず夢を叶えて笑顔で生きるために、本当の強さ、本当の自由。第9位はゆず、友を旅立ちの時。2011年東日本大震災で混乱してた時、ツアースタッフを励ますために作られ東北ツアー限定で披露されていました。2013年 NHK 全国学校音楽コンクール中学校の部課題曲となってから合唱へと編曲を行い、みんなの歌でも放送されました。友、今君が見上げる空はどんな色に見えていますか。友、僕たちにできることは限りあるかもしれないけど、確かな答えなんて何一つない旅さ。心揺れて迷う時もためらう気持ち、それでも支えてくれる声が気づけばいつもそばに。友、僕たちが見上げる空はどこまでも続き輝いてる。同じ空の下、どこかで僕たちはいつもつながっている。第8位は川島愛、旅立ちの日に。川島愛さんがアイウィッシュ時代にリリースした明日への扉の原曲であり、路上ライブ時代に披露されていた曲です。入学から卒業までの学生生活を振り返る内容が歌詞にも盛り込まれており、卒業シーズンにぴったりです。桜舞う4月の教室で波打つ胸を弾ませながら出会った永遠の仲間たち、あどけないで交わしたね、あの日駆け回った校庭、笑顔によく映えた光る汗、人はいつか旅立つものだけど、いつの日にかまたどこかで会える気がするからね、輝く日々を忘れないで。今新たな扉開き、遥かな年月経て、つぼみから花咲かそう。第7位はEXILE、道。ボーカル TAKAHIRO さんの出身高校にて卒業式サプライズで歌われた卒業ソング。卒業式で歌いたいというリクエストに応えて楽譜のダウンロードサービスを行ったことで卒業ソングとして広まっていった名曲です。この道で君と出会い、春が僕らを包んでた、愛と優しさ教えてくれたね、泣かないで歩こう、優しさに出会えたことで僕は一人じゃなかった、誰も消せない心のアルバム、笑えるかもね。特別な時間をありがとう、心、勇気、友、笑顔、嬉しすぎて溢れ出した涙が止まらない。第6位は再びグリーンの一緒に行こう。明るく前向きな歌詞に、仲間と共に未来へ歩み出す光景が浮かんできます。卒業して離れてしまうけれど、みんな一緒に進んでいくというメッセージ性があり、卒業するすべての人の夢を応援してくれそうです。いつもとは違う、いつもの通り、肩を組んで足並み揃えず一緒に行こう、同じことをやっても同じじゃない、同じものを一緒に見ても感じるものは全然違う、違うから面白い。一緒にいた時間、そこにあるから、どんなことも全部いつか笑える、一緒に行こう。第5位はミセスグリーンアップルの春秋。喧嘩したり悩んだり、そんな10代の複雑な心の揺れを歌詞に乗せたのがこの曲です。ここにいろんな悩みを抱えているけれど、どこか光があることを強く意識させてくれるため、背中を押す応援歌になってくれるかもしれません。憧れ、理想と、たまに喧嘩した、どうしても仲良くなれなかった、青さのかけらが行き交うが、やっぱり摘み取ることはできなかった、大嫌いだ、人が大嫌いだ、友達も大嫌いだ、本当は大好きだ、あなたが生きてさえいれば何でもいいや、私が生きているならそれでいいや、それでいいや。第4位はワニマの共に。若者に絶大な人気を誇るワニマの、とびきりポップで元気をもらえる楽曲です。悩んだことや辛かったことはあるけれど、自分らしく生きていくという強い思いが感じられます。アップテンポでノリもよく、明るい未来のスタートにぴったりです。
別れ道に立つ、共に歌う、重ねた日々は変わらず残る、ちぎれそうな今縫い合わせ、思い出したあの頃、出会えてよかった、ありがとう、この思いを届け、涙こらえて笑って生きる、崩れそうになりながら毎日ビビってる、生きて耐えて時に壊れ、泣いて迷う影に笑顔咲き誇る、生きてさえいれば、命さえあれば、冗談じゃない、まだ諦めてない。第3位はゆず歌える。総勢2000人以上の大合唱が印象的なこの曲はゆずがリリース。卒業していく人、送る人の両者が一緒になって楽しめる楽曲で、全ての人の背中を押してくれるような歌詞となっています。聴いているだけでも元気をもらえますが、仲間たちと一緒に歌えばますます盛り上がりそうですね。自分自身や大切な仲間たちへのエールとして合唱やカラオケにもおすすめです。心配しなくていい、大丈夫、肩の力抜いて深呼吸、上手じゃなくても平気平気、自分なりでいい、すぐにはできない、だからこそ手にした時の喜び込み上げる、悩んだ末に見つけるんだ、物語は始まったばかり、ジエンド、決めるのは誰だ、走り出した願い乗せて。第2位は生き物がかり、ジョイフル。みんなの歌で放送され、2009年度 NHK 全国学校音楽コンクール中学校の部課題曲となったこの曲は、切ないメロディーに未来への旅立ちを後押しする力強い歌詞を乗せた生き物がかりを代表する名曲です。オリコン調査の卒業ソングランキングでは常に上位に選ばれ、卒業式、謝恩会などで必ずと言っていいほど耳にする定番の卒業ソングです。弱虫なんかじゃない、自信ありげにピースサイン、君の瞳にキスして笑いたい絶対、君の心はもっとドゥドゥ、僕の心もいっそグッドグッド、ドキドキしちゃうのなんでだろう、ズキズキしちゃうのなんでだろう、この指に止まるのはどんな運命なんだろう、全部したいな。そして堂々の第1位はレミオロメン、3月9日。ドラマ1リットルの涙で挿入歌として使用されたり、当時無名の堀北真希を PV の主役に抜擢して卒業式を終えたシーンが冒頭に登場するなどで、3月9日イコール卒業の印象が強くなりました。友人へ送った祝いの歌詞が旅立っていく卒業生の心に共感する部分があり、卒業ソングの定番に位置しています。溢れ出す光の粒が少しずつ朝を温めます。大きなあくびをした後に少し照れてるあなたの横で、新たな世界の入り口に立ち、気づいたことは一人じゃないってこと、瞳を閉じればあなたがまぶたの裏にいることでどれほど強くなれたでしょう、あなたにとって私もそうでありたい。ということで今回はここまで。それでは皆さん、ごきげんよう。